はい、おかえりお疲れこんばんは、あずま TV まちこでございます。さあ今日は何するかと言いますとですね、ゴールデンウィーク真っ只中、スペシャル企画、まゆかを育てよう。まゆかを自宅で育てたいなと思っております。はい、それを今日はやってみよう。さあというわけで、ベランダへとやってまいりました。今日はですね、まゆかを自宅で育てようということで、こちらでございます。マイカね、トマトですね、ミニトマト、はい、さくらんぼのような甘みが好評、愛したトマトの名前はマイカ、美味しさ抜群ということでございます。これはですね、うちの母親に先日、いくつかいただきましたので、ちょっと雨降ったりすごい風のきつい日があったりとかでなかなか植え付けができなかったんですが、もうだいぶちょっと元気なくなってきたんで、いやもうそろそろやばいなということで、今日今からまゆかちゃんをプランターへ、移していきたいと思います。やぞ。さあではまずですね、プランターに小石を引いていきますが、この鉢底土ネットですね、これ敷いとくとね便利やなということで、この間ホームセンターで買ってきました。10枚入って190円ぐらいでしたね。こちらからこちらに小石をじゃんじゃん入れていきます。まあね、見えないところですから何でもいいんですけどね、せっかくなんで綺麗なんで。入れたところで2つ折りにして平らにしていきます。もう1個スペースありますので、もう1個入れましょう。平らにしとこうか、はい、そのまま野菜、そのまま使える花野菜培養土、初心者の方でも手前だ。これいきましょう。よじゃーんとダダン、ちょっと鳴らしますね。鳴らしといて、まゆかちゃんをだいたいどの辺に入れるかですわ。こうしておきましょうか。入れていきます。ほぐした方がいいかな、やっぱりこういうの。よいしょ、どうだ、これで、実はもう一つこれやっぱほぐして、ごめんなさいね、まあ本当に素人なもんで間違ってるぞっていうようなところがあれば、ぜひともコメント欄にも書いておいてください。そっちもうちょっといるな。よいしょ、でそこにこれ、中身よくわからないんですけど、母親からもらった虫よけか肥料かのどっちかです。こうしておきましょうか。あとお水をやっぱりあげておきましょうか。シャーッとしっかり、やっぱりたっぷりめにあげといた方がいいですよね。栽培のポイント、味は大変良いですが、その味の良さをより引き出すためにはマルチを用いた簡易雨よけ栽培を行ってください。何、雨よけ、草の勢いが強くなりすぎるようなら、第一花房直下の脇芽を伸ばして2本仕立てにするのも良いでしょう。どういうこと、雨の多い時期には劣化の発生が多くなるので、少し早めに収穫してください。梅雨の時期はってことね。ちょっとよくわからないことが多すぎる。ちょっとまた調べて対策練りたいと思います。まあとりあえずこれで植え替えは終了としましょう。あ、違う違う、他にもこういうものをいただきました。これが何なのかわからないんですけど、せっかくなんで植えていきたいと思います。
はい、ということで、出来上がりました。今日は自宅でマユカを育てようということでスタートしましたけれども、結果このようにこちらが、はい、マユカちゃん一つね、ミニトマトでございます。でついでに、植えました。こちらまだ何かよく分かっていませんが、このただね、この葉っぱと茎の状態でもね、ピーマンの匂いが若干するなという感じがしたので、これピーマンじゃないかなと思うんですね。これだからもう実がなってからのお楽しみ。マユカを自宅で育てる、ちょっとねまだやらないといけない植物ありますんで、また折を見てやりたいと思います。ゴールデンウィークスペシャル、マユカを自宅で育てようでした。